Get ready for the next battle. はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。あれです。相変わらずですね。はい。11月になりましたので、世の中と同じ速さでクリスマス商戦といきましょうか。別に何もない、何も売るものはないですけどね。リーの情報ですよね、叩き売りだよ。で、早速ね、下段食らいましたけど、あのね、俺本当にね、本当にこのブライアンでね、スネークエッジの練習だけしてるんですよ、ガード。しててもこんなもんですから、あかんな。ねえ、そこにそのスネークエッジプラス投げを織り交ぜて、さらになんか早い中段なんかを入れてくると、もう無理。本当にね、下段じゃなくてそのガードできるようになるのかっていうのが非常に怪しい。普通になんか見る、練習見てからガードするよりも、あ、これそろそろ来そうかなってところで、しゃがんだ方がいいですかね。その勘を養った方がいいですかね。勘というか、その展開を見る目とか感じるものを。ね。でもなぁ、しゃがむとね、そのフラヒ、あ、俺ずっとさ、俺フラヒってなんだかしら分かんなかったんですけど、フライングヒールの音ですね。はい、ありがとうございます。なんだっけ、あの、ラースのフラヒとかね。多分、ブライアンがフライングヒールなんでしょ？確か、ラースはね、スクリューヒールとかなんだか、そんな感じの名前なんで。あ、そう。スネークエッジとスクリューヒールと、まあ、投げ2択と、まあ、あと、両手投げの3択みたいなの来られると、もう、無理だね。ね、投げだけ見てればね、左投げだけだったら、いくらでも抜けられるようになるけど、あくまで練習、そう、練習でやったことがね、本番で全く活かせない、あの、典型的なダメな子、なんですよね。投げ抜けの練習も多分大事だとは思うんだけど、それよりはやっぱりなんか横移動とかの練習した方がいいですかね。実践的かな。横移動は横移動すればいいだけだからね。ねえ、今のもドラゴンテイルもちゃんとしゃがめたのかどうかも怪しいからね。まぐれでしゃがんだのかもしれないし、ここはもう、あんだけゆっくりやっても、ガードしてきたので、まあ、無理やりねじ込んでいっても大丈夫かなと踏んで、もう一回投げてみました。そして突然のミシェル。前々からね、やっぱ使いたくて、練習してたんですけど、どうしてもね、殴って回転ができなくて、違うな、殴って回転とか、それができなくてね。諦めてたんだけど、ね、ようやくね、形になってきたので、始めてみたんだけど、こんな、R がさ、上っていうか、ね、3段の人やるような、まあ、キャラじゃないんだけどさ、入門だから、ザフィーナだしね。で、裏を取る、ザフィーナは結構裏と、壁まで持っていくと裏取っていいですかね。ザフィーナも飛んでみるか、今度。昔ね、カポエラは飛べと。できるなら、カポエラとかシャオユは飛んでみろと。裏取ってみろと。いうコメントがあったんで、ザフィーナも言われてたかな。まあ、多分こんな感じにいいことが起きるんだろうから、まあ、今度は、ザフィーナもうちょっと狙って飛んでみようかな。ね、あの技かっこいいんだよね。結構広いしね、距離めり込みそうだけど、自分が使うと。でね、まあ、コンボの練習ね、ミシェルやったのはいいんだけどさ、浮かねんだよ、ミシェル。浮かせ技がね、ないわけじゃないんだけど、当てづらい。
なんだろう、リンみたいに単純なアッパーがないから、ね、あ、なんだろう、反撃のないアッパーね、ないし、なんかライジングトゥーキックは危ないし、なんか二段蹴りみたいなのは怖いから保険でパンチ入れちゃうし、ね、はい、いやー、もうね、あのワンジンレムが打てる技も一緒だけど、あれもねガードされると宇宙旅行だしね。うん、やっぱ横移動かな、投げ抜けの練習よりも横移動して安全に、そう、横を取ればね、レボリューション1、2、レボリューション2がね全部当たるから、それでもいいんだよね、あの頑張って浮かさなくても。ミシェルもね、1、2、3、4ってあの全部パンチ技で横移動でさ裏取っていけるから、これね、これちゃんと裏取ったらさ、やればいいのね。で、ちなみに俺はこれあと 4、5 回投げられてますから。でもっとね、いろいろ技をあって、きちんとフレームも、ね、見て、安全な技とかもほとんどね見てきたんだけど、まあ、露骨なカウンター狙いだよね。やっぱ緊張しちゃってね、忘れちゃうんだよね、どんな技が良かったとかさ。危ない技、危なくない技じゃなくて、なんか打ちやすい技ばっかり言っちゃうんだよね。やっぱこれは爆発なのかもしれないけど、いや情けないね、自分でやってて全くね、打ちたい技が、打ちたかった技がね、いつまで経っても打てないっていう。まあただ初めて使ったにしたら若干惜しかったかなと思いますけど、それともリーで引っ張ったところあるかな。開幕カモンはね失敗に終わりました。結構ねパランもワンツーパンチから入る技が、技じゃないな、ワンツーパンチから入る時があるからね、近づくためにかどうか知らないけど、これね、オソライジングトゥギックがやっぱ大事ですね。うん、スカシ、これスカシの部類に入るんですかね、格ゲーでいうというところの。あ、スカシ違うな、鉄拳でいうところのスカシじゃないんだよな、 2D 格ゲーのスカシなんだよな多分。まあ全然ね、ジャンプができない。これね、まあまあマドクもさっきやったけど、まあ似た技はねどんどん使っていきたいですね。あのジャンプ結構使い勝手良さそうなんですよね。マドクは反撃受けないけど、ミシェルはどうだったかな、なんか興味本位でぶつかってんのかな。ファランが大好きでね、愛してやまない人のね攻略を見るとね、ファランは立ちガード安定みたいな感じなんだけどさ、立ちガードじゃ転ぶんだよね、足払いで。それは見てガードしろってことなんだろうかちょっと分かんないんだけどさ、まあ、見てからじゃ俺多分間に合わないんで、ね、調子に乗っていく。さあファイナルラウンドはとにかく下段は絶対に打たないと、あ、フィニッシュはね投げもやらないと、最初のうちにね使っちゃえばっていうのもあれだけどね。いや、ここも入らねえしさ、うまいながね壁が思いつかないとか考えてないんでね。1、2、3、なんか3発中断みたいな技があったかな。なんか上手い人みたいになんか壁で一生殴ってられないんだよね俺。さあ問題のアーマーキングとドラグノフは結局ね、前回前々回かな、
動画で使ったきり全くね使ってませんで使ってるのがこのミシェルだからね恐ろしいね。割とそうそう、これね、これが全然できなくてね、まあ、今もそんなに完璧ですって言えるほどじゃないんだけどね。ねえ、なんて言ったってさ、一生懸命使ってるリーのリアクロスパンチがさ決まらねえって言ってんだから、ね、無敵ムーンサルトみたいなのは動かなければどうやら当たらないみたいですね。あ、そうだ、ミシルにはサンタワンピース、そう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 、女の子はさサンタワンピースっていうコスチュームがあるのにさ、男にはサンタコートみたいなのがないんだよね。で、まあ、尻餅ダウンで、まあ、コンボが組めるミシェルなんだけどもね、上手い人は尻餅ダウンなんか絶対しないからね、ちゃんと受け身取るから、あのやり方は今からやめておかないと癖になって骨になる気がするんだよな。ね、ここもう失敗してるからね俺。ちょっと後でこれジャンプ、ミシェルのジャンプが大丈夫なのかだけ調べて、でここも落とすしね。意外とどうもミシェルはねリーチが短いみたいなんだよね。あ、じゃあ動画の長さで分かるの、分かるようになっちゃうのかね、たまに傷なんですけど、ご視聴ありがとうございましたと言っておきます。